く輪立ちの先、今再び時をつないできた孤高の桜は美しくも儚く日本の神秘を感じさせる。この桜を中心に八百万の神々が行う異世界の宴を表現します。宗谷が作り出す異世界の宴をどうぞご堪能ください。それでは踊っていただきましょう。岐阜大学宗谷の皆さんです。どうぞ。